あ、ごめんね、じゃあ私が奥なので先に。どうぞ。みゆこさん、みゆこさんこっちですね。はい、お願いいたします。みゆこさん、そこの奥でお椅子に座ってください。はい、失礼します。はい。手をつなごう世界の仲間。この番組は UCIA 宇都宮市国際交流協会がお送りします。時刻は午後1時を回りました。こんにちは、ナビゲーターの宮良津田留美子です。さて、もうあっという間にね、カレンダー見ると12月13日、クリスマスまであと12日、元旦まであと19日と数えてみたんですけどあっという間だなと思っています。今日も元気にお届けしていきたいなと思います。そろそろいいですか？はい。さあ、絶えなる調べというか、ちょっと素敵なリズムが聞こえてきましたが、今日の外国からのお客様って言っていいんでしょうか。ブラジルの野田幸男さんです。野田さん、こんにちは。こんにちは。はい、ポルトガル語でどうぞ。こんにちは。ボアタージ。いつものように野田さんにもアンケート書いていただいたんですけど、出身はって書いたところにブラジルアマゾンって書いてあるんですよ。かっこいい。アマゾンだって広いでしょ。そうですね。国本当ヨーロッパの国に全体に入るぐらいの大きさなんですね。ということはすっごい町のご出身ではないってことですか？そう、生まれはもう田舎の方で、普通にアマゾン川で遊ぶぐらいだったのでアマゾン川で遊ぶって聞くと、怖くないかとか危なくないかとか。そうですね、よく聞かれるのはピラニアはとかワニはとかってよく聞かれるんですけど、実際普通には大幅にはいないという言えないけれど、いることはいるけど、そんなに毎回見られるというものではないですね。ね、いつも日本人同じことを聞いてすいませんね。いやいや日本にいらしてどのくらいですか？今年で31年目になりました。31年。はい、じゃあもう小さい時に来たって感じですか？そうですね。16歳の時に。16歳の時に。はい、家族7人で。家族7人、お父さん、お母さん。で、兄弟私入れて5人ですね。5人。はい。16歳で。でもお父さんお母さんは日本の方？日本人でしたか？お父さんは日本人で、九州福岡生まれで3歳の時に、おじちゃんおばちゃんとブラジルへ移住しました。なるほど。はい、でお母さんは現地の人。そうですか。ブラジルといってもやっぱりみんないろんな国から来たそうですよね。皆さんなので、うちはお母さんの方はポルトガルのポルトガル系の方から来たので、そんなポルトガルとインディアンとかアフリカ人も混ざってそうですよね。でもだから本当にもうなんていうの、グローバルな感じですよね。でもう日本にいらして31年、現在は壬生町にお住まいというふうに聞きました。はい、そうですね、壬生町に住んでいます。結婚もなさって小学生の男の子さんがいらっしゃるようです。そうですか。でこの音楽なんですけど、これ実はね、野田さんね、カポエーラご存知ですか？聞いたことはあるけど。カポエーラの今先生でもあるんですよね。一応サークルを持って
日本人たちに教えてる感じなんですね。カポエラのことちょっと宣伝してください。どんなものでやらないかとか。そうですね。カポエラっていうと、日本でいうと、空手のような格闘技なんですが、格闘技なんだけど、ただ世界いろんな格闘技あると思うんですけど、カポエラの大きな違いは、音楽がついてますね。かっこいい。楽器があって、楽器5種類ぐらいの打楽器があって、それを叩きながら歌って、でそれで体を動かすっていう格闘技なんですね。なんか戦うのになんかのどかな感じするんですけど。そうですね。なんか見た目だと、ダンスやってるような、かっこいいダンスやってるようなんですよね。そうよくね、カポエラってダンスでしょってよく聞かれるところなんですけど、それは間違えない、間違えることではないですね。どっちかというとブラジルのダンス、よく世界で知られているサンバ、ブラジルのダンスというと大体サンバしか思い浮かばないんですけど、サンバは、カポエラの中からというか、カポエラやりながら生まれたダンスなんですね。でよくその歴史ではサンバを踊りながらカポエラ生まれたっていう一緒なものなんですね、実際のこと言うと。なんでカポエラを覚えると、ただの格闘技ではなく、ダンスもやっぱりサンバを覚えて、あと楽器も弾くようになります。で歌も歌うようになります。野田さんも全部するんですか、楽器も歌？ある程度覚えなくちゃいけないというところなんですね。でただ歌は、ブラジルなのでポルトガル語になるんですね。そういうわけでカポエラは最近は、世界で、ポルトガル語の一番宣伝になるものとして、今まではサンバとかサッカーとかそういう系だったんですけど、カポエラは今一番ポルトガル語が人気になったっていうか、言葉を覚えるというのは嬉しさっていうかっていうことがあって、そうなんですね。なのでサークル宇都宮でサークルやってるので、ぜひやりたい人はどうすればいいですか？やりたい人も私の連絡まで来てもらえば。じゃあ国際交流協会に言ってきてください。言ってもらえば、いつもね、国際交流センターマネジメントします。そうなんですけど、今コロナなので月1回しかやってないので、どんどん人が集まればまた落ち着いたら2、3回ぐらい。月2、3回ぐらいやろうかと思いますね。ダイエットにもなるかもよ。間違いないですね。間違いないですね。リズム良くなるっていうのは間違いないと思います。そうか。何よりも体を使ってなんていうか歌を歌ったりなんか、やっぱり体で表現するものなので、なんか特に日本人が恥ずかしがりなので、オープンになるっていうかね、フレンドリーになるっていうことが多くて、やっぱりそういう楽しさがあるんですね。その一つのポイントがね、皆さん名前をあだ名っていうのかな、そのカポエラやるためのお名前がついて、それで呼び合うんですって。野田さんはなんていう名前なんですか？そうですね。その歴史ではっていうかカポエラの歴史だと、あだ名をつくので、私のあだ名はコジャキと言います。コジャキ。はい。どういう意味ですか？昔はアメリカ映画シリーズで刑事コジャクっていうものがあってそこから美恵子さん知ってるでしょ？昔はそういうのあったんですけど、そうテレビドラマですごい刑事もので、テリー・サバラスさんっていう渋いつるっとした頭のおじさんがね、そうなんですね。坊主の頭のおじさんがやってて、でその時ブラジルもその映画流行ってたので、坊主する頭の人が大体あなた小邪気ですね、他の発音だと小邪気になるんですけど、あなた小邪気ですねみたいなっていうことで、私がカポエラ習いに行った時に、先生私のことをもう坊主の頭してたので、小邪気にしなさいと。小邪気でも先生が選ぶものなので、実際私が
そのなんていうか歴史は知ってたので、はい、絶対あだ名つくねと思って、でうちから出る前に、その初めて行った時ね、見学行った時に、絶対私のあだ名は小邪気になるでしょうなと思いながらやっぱりそうだったんですね。だからね、今日本にも自然に年とともに小邪気になってる人いますからね。なんて言っていいんだろう。じゃあもう小邪気さんって呼ぶようにしますかね。ね。でもじゃあもう日本31年、もうお子さんもだし、奥様は日本の方だけれども、ポルトガル語も勉強なさって話すし、ヨガの先生なんですってね。ああ、そうですね。ヨガの先生をやってますね。だから国際理解教室にも親子3人で来てくださったりすると、うちの事務局の者が言っておりました。そうですね。まあ、あとは、まあ、ヨガの、私も一応ヨガのインストラクターの資格なので、ヨガも教えたりとかして、大体ヨガの男の先生はあまり見かけないので。あ、そうですね。女性が多いですよね。で、男性ヨガ、まあ女性に習うのはちょっとなんか恥ずかしいところがあって、そういう時にまあ男性の先生いると助かるっていうことがあって、まあよかったらヨガ少し勉強したいなと思ったら私までぜひ。すごいですよ。だってアマゾンご出身でブラジルから日本に来て、今身分に住んでいて、カポエラやって教えてくれて、ヨガもやるっていう、なんとまあインターナショナルなことです。で最近なんかYouTube をやり始まって、あ、そうなんですか。で、まあ自分の生活のことをまあオープンしたりっていうかね、私たちはベジタリアン生活やってるので、なかなかベジタリアン生活家族なかなか見かけないと思うので、私たちはそれを皆さんに私たちのまあ食事は肉なしでも可能ですよっていうものとしてYouTube をやったりなんかしていますので、時代の最先端ですね。そうですね。まあ子供までね、もちろんよく聞かれるんだけど、子供はっていうのもあったら、もちろん子供までそういう食生活をしていて、そういうわけで毎日お弁当を持たせて学校へ走ってるので、お母さん早く起きて大変だやってるけれどね、その YouTube のつながりで私は、最近プロモーションビデオっていうか、お店の宣伝のビデオを作って、今、まあ、ちょっとした仕事として。何のお店？いや、いろんなお店なんですけど、今のところマッサージ屋さんとか、そう今月にパン屋さんと萌え県のマッサージのところに頼まれてプロモーションビデオを作っているので、もしよかったら後半 PR になりました。お店持っている方いたらぜひ声かけてください。どこをチェックするとそこにたどり着けますか？そうですね。まあ一応国際交流センターアナさんのところまでに連絡してくれれば、じゃあすべて今日のお話で関心がね出てきた方は宇都宮市国際交流協会に連絡してください。私どもがマネージメントいたします。カポエラかっこいいのやってみたいですね。ぜひぜひ、子供から年寄りまで全般というか誰でもできる格闘技なので、格闘技というとやっぱりみんな怖い、私も体でついていけないっていう感覚あるかもしれないけど、基本はカポエラなら誰でもできます。ちょっと覗きにまず行ってみるのもいいんじゃないでしょうか。そうですね。はい、今日はたくさんの情報いただきました。野田幸男さん、小邪気さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。リトブリが30秒だね。この番組もあと2回になりました。で、2021年とともに終わるということですが、UCIA の活動や今までのお話でご意見、ご質問がありましたらどうぞ。
宮ラジ宛てでよろしいでしょうか。はい、です。それから宇都宮市国際交流協会、その活動に興味が湧いたらとにかく一度遊びに来てみてください。二荒山神社横の表参道スクエア5階国際交流プラザに私たちおります。どうぞお気軽にいらしてください。手をつなごう世界の仲間。この番組は UCIA 宇都宮市国際交流協会がお送りしました。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。とても楽しかったです。よかったです。よかったによりです。